さんこんにちは、スクレアトレノベルちゃんです。こんちゃんでようこそ。で今日はですね、ちょっとなんかみんなに感謝でしかないです。最近ライブとかいろいろやってて、いっぱい人が見に来てる普通の動画とかね、ちょっといつも見てくれてありがとうございます。なので今回もプレゼント企画をしたいと思います。今回は何をするのは、ですね、まあ私にとってチャレンジの動画と、プレゼント、何のチャレンジ、キーホルダー、アクリル絵の具を使ってレジンも使ってキーホルダーを作っていきたいと思います。30分で何個作れるのかって動画ですよ。まあチャレンジとしてね、その時間で作ったやつはもう全部プレゼントします。なのでもしできればいっぱい作りたいと思いますけど、どうかな。まあやりましょうよ、いこう。まあじゃあスタート。やばいな、本当にいっぱい作りたいです。みんなにプレゼントがしたい。なんかこんなに時間かかると思わなかった。このチャレンジやばい、めっちゃフェルです。超やばい、いっぱいプレゼントしたかったんだ。今こんな感じです。やばい、こんなので10分もかかった。それちょっとやばい、ちょっとやばいです。じゃあ次何を作ろうかな。やばいやばい。まあじゃあ私のね、もうちょっと早くしたいから、前も作ったやつなんだけど、もう一回作ります。超やばい、超時間かかってる。あ、でもこれもちょっと早くしたいんですね。ちっちゃくやるのはそれだけでチャレンジなのに、あと30分自分でねチャレンジしようとしてね、無理だねこれ。あー、無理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 。このチャレンジはやばい、失敗です。失敗失敗しか言えない。やばいやばい、せめてミートを作りたい。あと5分、やばいやばい、全然ダメだわ、全然ダメ。これ簡単だけどね、これじゃないと全然ダメだ、全然ダメ。やばい、ちょっとごめんなさい、プレゼントいっぱいしたかったのに。まあこんな感じで多分これは最後だよね。まあこんな感じで今もう3分だから多分ここまで、この3つしか作れなくてね。じゃあ今これで終わりですね。あと2分20秒だけど、多分他のを作るのは多分無理だけども、ちょっと作ってみよう。多分もう全然今これ時間見れない、見れるかな。今2分、ちょうど2分だけど、まあちょっと作れば作りたいですね。これは本当に大変な初心者で、ミニペインティングをやろうとしてるね。あとプラス30分のチャレンジで、もう本当にこれチャレンジ、めちゃめちゃチャレンジだった、めちゃめちゃチャレンジです。はあ、終わった。今作ったのはこれね、桜と流れ星で、これは今途中じゃないけど、これねもう全然ダメだわっていうことで、チャレンジちょっと失敗だけど、まあ本当にプレゼントをしたいので、せめて5個を作るね。もっと作れればもっと作るけど、まあせめて5個ね作りたいです。
まあ、やります。この5個を作りました。本当は50分かかりましたけど、これでいいかな。まずちょっとこんな感じです。ここに入れた。で、これからもトレージンを入れていきたいと思います。ちょっとこれで塩をしてって、これいいかな、多分だったかも。このレーシン、このレーシンだから、これちょこっとやって、大です。そしたらちょっと UV ランプを使っていきたいと思います。まあ、UV ランプはこれですね。で、こんな感じになりました。ここですね。っていうことで、この5個がもうプレゼントなので、ぜひ応募してください。月、恋、流れ星、桜、そしてリュウジ。皆さん終わりました。結果はこれです。うわー、1個、2個、3個、4個、5個。まあ本当は時間としてね、もうめっちゃ早くて、時間ね。で、そんなにできなかった。本当はいっぱいいっぱい作りたかったけど、まあ時間間に合わなくて、それにプラス、1個2個にしたキーホルダーは5個なんですけど、この5個はプレゼントします。今日は、応募方法はみんな知ってますよね。このチャンネル知ってる人、新規の人も OK です。あと、ツイッターフォローとリツイートと、当選者だったら、まあ、DM で、住所送ってください。わけで、じゃあ応募期間は8時までです。ここの動画にコメントください。で、これはライブ当選発表やるかやらないのか、それはまだわからないけど、まあライブ中やらなければ、まあ普通に後で発表します。動画アップロードしますっていうことで、みんなわかってるのかな。まあもし詳しく、概要欄を見てください。アンティアスアミゴス。